俺私高校生の時になんか周りの子がみんな俺って言い出して、うん、なんか、うん、ふとした時に出ちゃうんよ。あ、分かる。やめます、アイドルなんで。可愛らしいアイドルで行こう。美味しい。うん、おいしい。昨日もお寿司だって。私も、うん、N の時お寿司やった。昨日お寿司でした。今日もお寿司です。でもなんかお寿司の時ってなんかお弁当買い忘れてる時らしい。深重さんが毎日お弁当買い忘れてる説ないか。それはそうなん。まあね、うん、そう、シャリ別派。先に上食べてシャリ食べる。一緒に食べるの無理。あの、私三角食べできない人いるから、お米はお米で食べて、汁は汁で食べて、おかずはおかずで食べる。なんか味が混ざるとちょっと気持ち悪いじゃん。いや、お寿司は一緒に食べるもんやで。うわ、え、ちょっと挑戦してみて。うん、私人生で一回もやったことない。なんで？え？なんでって、わかんない。生まれた時から。え、怖、醤油怖。蓋は？あ、蓋トレードしたからないか。いや、全然あるけど、もう忘れてきちゃった。メイク直しまだ終わってないから。うん、私もニキビだ。ニキビやばい。お前、あ、でもさっきよりマシちゃん。そう、うん、さっき隠してメイク一回落とした。じゃあちょっとこのサーモンで挑戦してみようと思います。うん、え、ちょっと待って、サーモンの形が、え、これどうやって、こうやってつけるってこと、うん、え、キモ。お前がキモいよ。それは普通だよ。え、ただお刺身やん。じゃあそれやったら、うん、え、どういうこと、え、え、なんか不思議やない。こっちが不思議や。お寿司の上だけ食べてどういうこと。お刺身食べや、それやったら。お刺身食べてシャリ食べるみたいな。え、どういうこと。牛丼は先に肉だけ食べる。え、牛丼はちゃんと一緒に食べる。牛丼とかカレーとか食べるけど、寿司だけ。その辛い系はね、なんかさ、あのしょっぱい系は一緒にご飯と食べるけど、うん、生姜焼きとか。お寿司も醤油しょっぱいよ。え、私だってもともとさ醤油つけない人だったから。最近まで怖っ、マグロとか醤油つけないで食べてたから。最近なの醤油の美味しさを知ったのか。うん、やっぱお刺身の方が美味しい。回転寿司以外でそれやったらあかんでって言われた。うん、ちょっと回転寿司以外で、さっき寿司屋でさ、カウンターでさ、あの逃げてくれてると見てんのにさ、こうやってさ逃げてくれてありがとうございます、いただきますでも私最近まで寿司嫌いだったんだよね、そもそも。ええー、マジで俺寿司大好き。最近好きなサーモンとイカとハマチだけ残ってる。どうしよう、どれか食べよう。そう、サーモン食べよう。だから多分私こうやって分けて食べてるのは多分寿司が嫌いだからなんだよね。あ、普通に刺身とシャリだけだったら食べれるけどって話なんだよ、多分私の中で。そういうの。でもそれこそ私ちょっと前まで焼肉も嫌いだったよ。でも一回食べ放題行ったんや、この前。うん、で、あの時だから本当高校2年生くらいの時に好きになって。ん、本当に初心者、焼肉。え、マジで。カルビとかさ噛み切れないじゃん、飲み込むんだよ。でそれが嫌なんだよね。だから好きじゃなかったあんまり。でも最近薄切りタン塩っていうものを知りまして、うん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 、それがすごく美味しくてご飯にも合うし、うん、それは好きなので焼肉には最近行きます。確かに硬いお肉もあるもんな。うん、じゃあまた行こうね。うん、あるもんだね。あ、ナムピーと私意外といろんなご飯行ってるよね。行ってんな、ご飯結構、うん、ラーメンもさ結構ホノピーがケーキの中で一番多いかも。ラーメンめっちゃ行ってんな、うん
ラーメン食べたいわ。ラーメン食べに行こう。行きたい、うん、今から行きたい。何が食べたいかな今ラーメン。私昨日公演終わった後ラーメン食べたよ。いつも通りルーティンやろ、うん、何のラーメンあれですか、あの豚骨のとこ。うんうん、あっさり醤油。うん、